さあ選手たちがピッチに入ってきます。この両チームなんですけれども、まあ、先制すると勝率が高いということで、はい、京都は先制するとおよそ9割。さあ前半キックオフです。右エンド、ミントグリーンのユニフォームがホーム山形。ここに寄せていきます京都。山田光太がかわした、入れてくる、ビニシウス、ビニシ切り返してビニシウス、おっとヨルディバイスよく入ってましたね今ね、はい、ピンポイントで防ぎました。急がずにしっかりと相手の逆を取って、はい、まあ、ここまず入れ替わったところ でこういうシーンになれば山形がクロス入れてくるんでね、はい、もう早速バイス選手ビッグプレー出たんじゃないですかね、はい、これね。荻原ここ結構押し込まれてますよ。クロス入れてシュートだ、いや荒木のシュート。ここから宇高への一本という選択肢もあります京都。ふわっと浮かせて宮吉ヒールでフリック、入れ替わった山田光太、山形多いぞ、5対2山田光太、若原のパンチング。そうだね、今複数の選択肢がある中で、はい、おっと宇高へのボール、あっとビクトルかわされた、シュート、山崎が防いで、あこれは宮吉のゴール、京都先制。宮吉今シーズン7得点目。まあ、山崎選手がなんとか1回戻ったんですけど、この落としどころがちょっと悪かったですね、はい、宮吉宇高、宮吉が抜け出すか、三沢、三沢お決まった、三沢のゴール2対0、今シーズン4ゴール目です。 まずここのサイドの細かいところの4人での崩し、野田のももに当たってますかね、当たってますかね。そうですね、まあでも、はい、さあただ目安4分は回って、ここで試合終了。京都アウェーの地で2連勝をつかみ取りました。サッカーを愛する全ての皆様へ、 J リーグはお客様にスタジアムで安心安全にご覧いただくために新型コロナウイルス感染症予防対策を徹底しております。これからも皆様にスタジアムで全力のプレーを、熱気を、臨場感を、一体感を感じていただくために J リーグは対策を徹底します。スタジアムでお待ちしています。